試合ゲーム2を落としまして連勝が7で止まりました。琉球に追いつくために残り7試合すべて川高信、田島朝日、李彪順、スリーポイント成功率もほぼ互角。さあどう注目してもらいたいと思います。今日は何点までスタッツ伸ばしてくるか。韓国のスター李彪順、タレントが揃った自チームの選手たちはどう。と名古屋ダイヤモンドドルフィンズは今シーズンこの対戦が4試合目。今ティップオフです。タワー美里、さあかわしにかかるがリバウンド自分で取って、さあ名古屋ポゼッションが続きます。あうまく切り込んできた中東レイアップだ。しかし反対、さあここからでも打つ能力があるが、イ・ヒョンチュン遠出からのスリーパイました。最初の一歩、そこである程度その日の敵が占える、そんな言い方で、ロングのスリーポイント、リバウンド、イ・ヒョンチュン外に出して、ゴーダのスリーポイント。ゲームの入りになりましたが、一方名古屋の方どのあたりでしょうか。レイパークから斉藤のドライブ、一方坂本に対してのディフェンス大阪です。おお、ね、この後ですね、スローファイトですね、はい、スローファイトですね、はい、4番の佐藤が入ってきています。さあカロイ、まあ、先ほどまで名古屋の抜いても2メートルが出てきますから、はい、イ・ヒョンチュンのスリー当たって、もう一度大阪、遠目からカロイヤロ、もう一度大阪です。イ・ヒョンチュンと倒れ込みながら外に出したボールですが、これはショットブロック間に合わない、スミス選手の横の動きが弱いと、得点チャンスも増えてきた。状態になりそうなムードですね。右サイドで少し痛そうにしています。エサト、田島からロング、イ・ヒョンジュ、右から左、さあ出しどころがない、5秒バイオレーション大丈夫でしょうか。さあアウトナンバーになっている、エサトンのゴール、須田のドライブ、これはリバウンド、イ・ヒョンジュ、もう一度大阪、今度はイ・ヒョンジュ、イ・ヒョンジュキャッチアンドシュート、斉藤からパークジュニア、あーこれは気をついて対してディフェンスに入ったところ見ていた木下、そして自分でボールを呼んでいるが、こう使いながら鈴木、自分でアタックを仕掛けて、そしてよく拾った大阪、西川からロングのダンク、あー少しそうですね、少しね張本の顔に当たってしまいました。そうですね、張本の顔に当たりました。そしてロング選手のオフェンスリバウンド、はい、9点差、ヒョンジュン、ヒョンジュンには前田、自分で行く、ここは前田がつく、前田ファイトオーバーで追う、ヒョンジュンからロング、京都は昨日から岡田が、エースの岡田輝いています、ヒョンジュン、京都はジョーンズ下がっています、ヒョンジュン、ヒョンジュンからロング、そしてヒョンジュンのスリー来ました。さあイ・ヒョンジュン対前田悟、11番同士の対決、ヒョンジュン、ロングがイ・ヒョンジュンを呼んだ、この2面ゲームです。ロングが両チームのセンターです。京都はフェンスですね、あエリアで守っています。京都イ・ヒョンジュンがボールを運んで、水野がついてくる、ハマーに渡す、ハマー非常に綺麗ですね。ただ大阪も先ほどからのようにボールマン、ああいう風にワイドオープンになるので、水野選手がディフェンス守りに入っていますね。ここもターンオーバー、ゴーダー走る、岡田
が来ない。イヒョンジュンからカロイヤロ、失礼、最後カロイヤロ、その水野がイヒョンジュンに、この後イヒョンジュン選手にボールが行った時ですね、はい、さあヒョンジュンどうする。今のところ成功しているという大阪です。2点差まで詰め寄っています。ただ今のように大阪のディフェンスアウトサイドのいいにもらっています。おいいヒョンジュンのいいディフェンスだ。そしてロングのダンクだ。さん、はい、後半のポイント教えてください。そうですね、先ほど止まらなかったヒョンジュン選手とロング選手ゲーム、ここを今日とスタッチには出ないところでゴーダがよく頑張っています。そのゴーダがボードを持つ。イヒョンジュンロングスリー、非常にいい感覚で打ってたので、今のスリーポイントも非常にいい感覚で打ってました。大阪としては逃げておきたい、京都としては追いつきたい。イヒョンジュンだ。ヒョンジュンのショット、ハマーの勝利フェンスがありました。いいディフェンスでした。そのハマー奪った。ロングとジャクソン、お、ここもイヒョンジュンの通面ゲーム。ヒョンジュンのジャッジ、ヒョンジュンのスリー、きた。ヒョンジュンのスリー、ければいけません。ライトは今日スリーポイント6分の4です。お、これはスリーを狙ったか。ヨングがいた。ヨング、このヒョンジュン、ライトがつく。ヨングが近くに来る。ヒョンジュン、ヒョンジュン、ヒョンジュンのショット、なんとエンドラン。ヨング、イヒョンジュンのスリー、リバウンド、ヒョンジュン自分で取る。そしてまたもエンドランだ。ジョーンズ、大阪勝ちました。